ではちょっと難しい曲が続きましたので、ここで日本語の歌をお送りしたいと思います。と日本語でおなじみの曲です。シューベルトのまずセレナーデという曲です。これはこれも多分ね、聴いていただけるとご存知の歌だと思いますが、とても甘いメロディーで、前田さんはとても日本語の歌が得意ですので、甘い声でしっとりと歌ってくださると思います。それから続きまして、ミュージカルメモリーの中、あ、ごめんなさい、ミュージカルキャッツの中のメモリーという曲です。これはオリジナルは女性の方がね、歌っているとても美しい歌ですが、今日は男性の声で、メモリーもまた素晴らしいんではないかと思います。趣のある歌を歌っていただけると思います。ではシューベルトのセレナーデと、ミュージカルキャッツよりメモリーを、バリトンの前田康夫でお送りいたします。